こんにちは、パト。あー、なんて綺麗なお花なの。それにとってもいい香り。うったりしちゃう。どうしたの？ほんとだ。あなたの言う通り、なんだかすごく変な匂いがするわね。みんな、この変な匂い、誰の匂いだと思う？ルーラが臭いの。きっとそうね。エリー、こんにちは。それ新しい香水？ほんと。とっても、臭い。ルーラね。ほんとにこれはひどい。あら、ポコよ、こんにちは。こんにちは。何を持っているの？サンドイッチ。そう、サンドイッチって最高よね。とっても美味しくて。知ってるわ、ポコよ。ルーラったらすごい匂いなの。ルーラをいい匂いにするにはどうすればいいかな？誰かポコよに教えてあげて。ルーラをお風呂に入れて。洗ってあげる。それはいい考え。はい、ルーラ、気持ちいいわよ。ちょっとルーラ。あらま。ルーラ。ポコヨはルーラを捕まえて洗おうとしてるの。二人とも手伝ってくれる？挟み撃ちか。捕まえた？エリー、捕まえて。捕まりそうで捕まらないのね。これ何？そうか。これはクリーニングマシンね。頭いい。あれ？変ね。マシンが動かないみたい。すごい。とっても綺麗になったわよ。ピッカピカ。
ああ、ポコよ。これじゃルーラを洗うのは無理ね。お風呂の中に入れられないんだもの。でもルーラ、あなた本当にひどい匂いよ。みんな、どうすればルーラを洗えるかしら。いい方法ない？雨を使う。それいいわね。雨を使って洗えばルーラをきれいにできる。さあ、これできれいなルーラの出来上がり。やったね、ポコよ。きれいになるのって最高。それじゃあまたね。